今回のバトルの舞台は桔梗コース2番ホール、383ヤードパー4。ティーショットは右の傾斜を利用してフェアウェイキープ。セカンドは大きめのクラブでグリーンを狙いましょう。さあ、それでは桔梗の2番ホールになりますね。中継さん、ここはどうやっていきましょうか。ここはですね、やっぱセカンド登ってグリーンの面が見えないんですよね、はい、なのでセカンドの距離感、はい、これは難しくなってきます、はい、でグリーンも奥につけちゃうと結構そうですね、下りの目もあるし、はい、早いんですよね。ラフからだとちょっとフライヤーするので、はい、さらに距離感が難しくなりますね、はい、できればフェアウェイから行きたい、はいはい、じゃあ半重さん、はい、お願いします、はい、ほらー、ナイスショット、ナイスです。また打たなきゃいけなくなっちゃった。小林さん今度ちょっと前なんで、はい、じゃあ中継さん行きましょう。うん、大丈夫か、ちょっと、あ、まあ、大丈夫です、ちょっとラグ、はい、ちょっとラグかもしれないですけど、全然大丈夫です、 OK ですね、はい、さあ、それでは駒場さんのティーショットになります、はい、はい、お願いします。また俺打たなくていいじゃんとか言ってました。いや、本当もう打たなくてもいいぐらいですよ。いやいや、見せてくださいよ。マジか、おー、大丈夫。いやー、憧れるようなドローボールだ。いやー、素晴らしい。ナイスナイス、素晴らしいです。やっぱ打ってくれてよかったです。いやいや、安定感が半端ない、ね、そうですね、安定感、同じ高さで同じ球筋だもんね。中継さん、なんとかさっき耐えしのぎました。いやー、やっぱりね、今回駒場さん、はい、もうかなりもう本当のトップアマチュア、トップアマなんで、そうですね、まあ、バーディーを、はい、バーディーでも引き分けの可能性が出るんですね。バーディーをとにかく、ボギーはちょっと考えにくいんで、はいはいはい、強引にバーディーを取りに行かないと、もう負け覚悟でバーディー取りに行って行きたいと思います。はいはい、いい戦いになると思いますよ。でも中村さん、ここは左サイドからでも全然、いや、ダメなんですよ、やっぱラフだと、ね、あそこのラフは、うん、距離感がやっぱり難しいですか。そう、フライヤーするからね。あ、短いと落っこってきちゃう。いや、もうこのラフだと球止まんないんで、あ、ピッチングじゃでかいし、はい、PS、 あの AW だと届かないんだよね。うん、困ったな、これ128登れて届かないもんだ、絶対奥もやむなし。これは困ったね、はい。わあ、これいった。いったんじゃないですか。おお、ナイス、ナイス。これしかも下につけましたよ。一か八かの。ナイスです。一か八かの。いやさあ、それでは駒場さん、セカンドになります。はい、お願いします。はい、これうまいよ。うわー、ナイス、ナイスです。あとは止まってればっていう感じですね。止まってれば隙がないもん、はい、淡々と打ちますね。これもう谷重さん余裕で打てますね。もう打たなくていいですよ。逆になっちゃいました。打たなくていいですよ。これもいいよ。いい、ちょうどいい。これいいです、ね、ちょっと弱いかな、ちょっと弱いかな。いや、でもいい、いいんじゃないですか。あ、 あのくらいが、いや、素晴らしい戦いですね。バーディー対決の、まあそうなるだろう ね。そうですね。やっぱ やっぱりさっき中継さんが言ったパーでは勝てないと。勝てない。もう今それがね、やっぱり今ね、はい、強引に AW で打ったっていうね。うん、この攻撃的な。はいはい。そうですね。でもあれ、あの番手1個上げて、うん、
ちょっといやピッチングじゃ多分どうしようもないね。あ、一番奥に止まればいいぐらい。あで手前だともう食われちゃうから、はい、ただ限界の距離にいます。でももう谷繁さんはなんかいい仲間と一緒にやってる感じですね今日ね。ねえねえ、ちょっとスラジー切れるように見えない、スラジーるようには見えない。なんか前までは谷繁さんどうしましょうって言ったんですけども、今回はここから打ちますと。いや今ねちょっと見えた感じです。いや、はい、ちょっと見えなくなりました。あら、スライスに見えなくなりました。はい、そのデボットそれですか。もしかしたら中継さんが雇ってるキャディーさんかもしれないですよ。あれちょっとね今ね意見が割れましたか。ちょっと割れたんですよ。迷ってくれ、はい、これ迷え。いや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 、それより中、これの中、うんうん、いいと思います、はい、なんか今押されていいと思いますって言った感じ。細かいつけたね。さあじゃあ谷繁さんからバーディーパット。おー、まっすぐ抜けた。まっすぐ抜けてか。こうです。あ、すみません。はい。あ、大丈夫です。はい。それ、先行っちゃう？はい。そうですね。はい。うん。ほとんどまっすぐ抜けましたね。はい。はい、まっすぐ見たいですね、はい。はい。ちゃんと駒場さんに花を持たせてくれる、この谷繁さんの優しさ。買ってください、これを。届け届け、ライ、打ち切れなかった。とりあえずナイスパーですね、はい、さあ中継さん入れれば、あの正直言って、はい、ああいうパッティングしていると、はい、僕には勝てません。あすいません。すいません。すいません。言い過ぎちゃいました。これは入れますよ、はい。さあ中継さんのバーディーパット、本当だ、伸びた、よし。わこっち来なかったね最後。あの今思ったんですけど、谷繁さんの笑いが幸せにしてくれました。幸せにしてくれましたか。よく豪華に言われます。豪華に笑ってくれたね。こう来ると思ってたけど、今入ったかなと思って、途中にね、そう途中入ったと思いました。皆さんお疲れ様でした。なんかちょっと雰囲気は重い感じになってますよ。いやそんなことはないんですよ。なんか引き分けでいい感じかなと思ったんですけど、なんか お互いにもうちょっとうまくいったかなっていうのがあった感じじゃないですか。だからもうあの、まあ、バーディーは2人ともあの両チーム取れてないですけど、もうボギー打ったら負けの内容なんで、はいはい、ちょっと後半、はい、2ホールは、うん、やっぱりバーディー取らないと絶対勝てないです。そうですね、はい、でこの2ホールでどっちかがバーディー取れそうだったじゃないですか。そうですね、はい、ね、そこがもうこの難しいところですよ ね、まあでも駒場さんもすごく安定してて、いやいやいや、ね、もう全く動じない感じがすごくいいですよね。まっすぐしか飛ばない。そうですね、高さも同じだし、高さも一緒、これはすごく一番ねレベル高い、うん、コートディーズです、はいはい。まあ、あの中継さんも今のところまだ、はい、イーブンで並んでますんで、はい、今のところまだイーブンで、何でもならもっと出し抜くのかなと思ってます。もう気使うわ。だから来週はなんとかこうね、差、はい、が出るように頑張っていただきたいと思います、はい、お疲れ様でございました。